中国湖南省で列車が脱線しました。 SNS には先頭車両から炎が上がる様子や横倒しになった車両から避難する乗客らの姿を捉えた映像が投稿されています。鉄道会社は雨で線路に土砂が流れ出したことが原因とみられていて、複数の怪我人が出ているものの死者は確認されていないとしています。